どうも、エルザです。それでは、ウィッチャー3ワイルドハントやっていきたいと思います。今回は、スケリッジ編クリアするために、A の王の一手というクエストをやっていきたいなと思います。まあ、報告をするだけなんで、クラフに報告しに行きますか。ゲラルト様、塔の守衛があなたを見つけたので門を開きに来ました。これがかの有名なスケリッジのおもてなしか。いいえ、伝統ですよ。宴会の後で族長たちが王を選ぶのです。だから扉はずっと閉じておきます。城の中にいられるのはスケリッジ人だけなのです。そうだね、また別の敵に立ち寄ろう。つまり俺は例外ということか。俺はその伝統の例外ということか。スリス様とヤルマール様を助けていただきました。あなたは仲間です。さあ、クラフ様がお待ちです。さあ、仲間ということね。静かすぎますよ。というと、ここスケリッジではこう言います。良き祝宴では蜂蜜酒と同僚の血が流れると。大陸ではこれを野蛮とみなすのでしょうね。さあな、宮廷の陰謀で飾られた退屈な晩餐会よりは良さそうだ。なんかまた揉めてるね。私にも同じ権利があるわ。だから支持者を横取りしないで俺を応援してくれ。アンクライトの者が王になるならそれは兄さんであるべき。顎にヒゲを生やしてるからって言いたいの。お前のヒゲも見せてみろ。族長たちも従ってくれるぞ。殴るわよ。忘れた。前にやり合った時最後に立っていたのは私よ。それで、じゃあ一緒にビルドカールと戦うか。どっちが上かな、お前か巨人殺しのヤルマールか。自慢話はもうたくさん。サリサ、おい、まあ、クソ。うまくいかなかった。方がまずかったな。分かってる。だが見ただろう。妹はなんというか頑固、強情、意固地、そんなところでしょうか。その通り。確かにその点では俺とセリスは双子みたいなもんだな。さあ、クラフに会いに行きますか。クラフはどこだ。クラフがいないな。族長たちと話しちょか。自室に戻られました。約束の報酬を用意するためでしょう。ウィッチャーよ、ビルドカールと一勝負してみないか。長旅で硬くなった関節がほぐれるぞ。そのうちな。さあ、向かいますか。バシリスクとかレーシャとか永遠の炎の精霊だ。ドラゴンの帝国の船が分かったんだ。そりゃそうやつらは。さあ、約束の報酬は何がもらえるかな。いや、ビルマ、宴会はお気に召さないか。これは宴会などではありません。羊の皮のように票を売り買いする下賤な市場です。スバンリッジは支持を求めないのか。スバンリッジは支持を求めないのか。ブランの子は正当な後継者。争いには参加しません。王位につくのは最も多く票を得た候補者だろう。それは悪しき伝統です。スケリッジは一つの一族に委ねられるべきです。特定のケスジのことを言ってるんだろう。特定の一族のことを言っているようだな。当然です。ブランはここ数世紀のスケリッジで最高の王でした。王座はスバンリッジが継承するべき。実の息子が、そしてその子孫が。まあ血族にだいぶこだわってる感じだね。王を投票で決めるのが悪いと。王を投票で決めたくないのか。周りを見ればわかります。候補者は王座に就く前から土地を分配し、特権や地位や優遇を約束している。通りかかる者にスカートを上げてみせる商売女のように。
これでは王は統治者ではなく債務者同然。負の連鎖を終わらせなくては。ブランの上司を王座につかせることが第一歩。族長が賢明であることを願います。さあケイヤトロールドを去るのか。ケイヤトロールドを去るのか。明日の夜明けには楽しんでね、ゲラルトさん。いいか。当然だろう。来い、お前を待ってたんだ。それで宴会はお気に召したか。大陸の舞踏会より少しはマシか。飲み物は確かに多い。ああそうだとも、貯蔵室から全部出してきたんだ。ダブルの蜂蜜酒、トリプルもだ。シントラの梅酒、熱湯のように口を燃やすマハカムの蒸留酒。アンクライト一族はおもてなしの意味を知っている。おもてなしに隠された動機ありそうだ。ヤルマールとセリスの間で板挟みでは。ビルナと話したのは何を話していたんだ。これちょっと気になるね。ビルナと話していたな。何の話だ。政治だ。彼女が興味を持つのはそれくらいだからな。あの女、ブランに追悼の意を表するなら王家をめぐる争いから子供らを退かせるように言ってきた。代わりにスバンリッチに協力しろとな。その申し出断ったんだろ。ずいぶん控えめな言い方だな。追い出してやったよ。まあまあそうだね。何とも言えんところではあるけどね。ヤルマールとセリスの間で板挟みでは。ヤルマールとセリスの間で板挟みか。ひいきしているかという意味か。まさかあの子らは火と水くらい違う。だがアンクライトの血は両方に流れている。まあ確かに全くね、違う感じかね。ただ男性の方が強いイメージだね。族長たちが女性を王座につかせると思うか。数ヶ月前だったら笑い飛ばしていただろうな。ほう。だが今なら違う。セリスはスケリッチでの暑い夏と同じくらい希少な特質を備えている。忍耐だ。他の者たちは行動してから考える。だがあの子は違う。熟考する。是と非を。そして一旦行動に出れば世界のどんな勢力でも阻止できない。まあ確かに頭は回ってたからね。だいぶ知恵はいい方だよね。ヤルマールは王になると短気すぎないか。大きな声では言えんが、ヤルマールは王になるには短気すぎないか。お前がどんな王を考えているかにもよる。密使を送ったり、地図の上で小さな駒を動かしたり、最も利益になる手段を計算したりするものを望むなら、それなら確かに短気すぎる。だがスケリッチの皆が求めているのは、ニルフガードの奴らを血の海に沈め、幸福よりも死を選ぶような王だ。ヤルマールならふさわしい。帝国への攻撃を強めればエムヒルを怒らせる。後悔することになるぞ。スケリッチの民は平和などクソくらいだと考えている。なんかまあどっちも王には器はあるけど情勢が変わるって感じか。報酬の話をしよう。子供たちを助けた報酬をもらう約束だ。約束は守るさ。これを代々アンクライト家に伝えられてきた剣、イエス寺を存続させてくれたお礼にこれを譲ろう。見事な細工だな。ありがとう。なに、当然の。ほう。誰かがやらかしたか。クマ。いや、にしてはちょっと様子が変だ。ってことは。さっきいたあの女かな。そっ
ういうことだ。出血を止めないと。早く。どうさ。どうさ。俺のお使い。しっかりしろ息子よ。大丈夫だ。昔サメに足を噛まれた時も。ハルビョルン。彼はもう。あのクマはどこから来た。答えろ。おい、我が父に対して失敬であろう。剣をしまえ。クラフも息子を亡くすことになるぞ。ルンゴス、侮辱した挙句に息子を脅すのか。これは容認できんぞ。来いよ。ほら、狂犬みたいに死なせてやる。落ち着け、落ち着け。血は十分に流された。我らが同胞を殺すために誰かがこの獣を送り込んだのだ。死者は生き返らない。だが報復はできる。この責任は主催者とその子らの肩にかかることになる。アンクライト、犯人を見つけろ。さもなくば一族は百世代にわたり呪われるである。面なことになった。クマがどうやって入ってきたか見たものは。クマがどうやって侵入したかわかるか。関係ない。犯人がどこにいるかは分かっている。待って、正気なの？事の真相を調べる前に人を殺すつもり？好きなだけ調べろ。その間に一族の恥をすすいでくる。ちょっと、族長たちは聞く耳を持たない。英雄ぶるのはやめて少しは考えて。名誉がかかってる。猶予はない。聞いてるの？誰かがクマを中に入れた。それが誰かを知る必要がある。そして答えはこの部屋のどこかにあるの。そうだね、これさすがにセリスだ。その通りだ、セリス。手を貸そう。ありがとう。そうか、なら俺は裏切り者の首を持ってくる。俺は残り、この場を収めよう。癒して及び個人を遺族へ引き渡す。白狼よ、感謝する。あんなもの見たことある？いや、二度と目にしたくないな。一体クマはどこから来たの？みんなで楽しんでただけなのに、突然の殺戮だなんて。壁中が血だらけよ。殺戮の前に何があった？正確に頼む。殺戮の前に何があった？正確にな。ブルーボーイルゴスが樽いっぱいのビールを生き飲みすると言ってテーブルに登ったの。シンドラのビールをつかむと一気に飲み始めて、喉はフグみたいに膨れて顔は赤くなった。でも飲み続けたの。みんな自分のジョッキを机に叩きつけ、ルゴスルゴスと叫び出した。その時、部屋の向こう側からあのうなり声が聞こえて、海で船長に号令をかけられたみたいに一斉に振り返ると、奴らはもうそこにいた。クマに一番近かった人たちは戦う素振りを見せる間もなく、ズタズタに引き裂かれた。仇は討つ。約束する。そうか。誰が死んだ？誰が死んだ？ドロゴダル、ドレイグボンド、ブルーボーイルゴス、ハルビョルン、オトリグ。おっとよ。生き残った候補者の名を挙げるのは簡単だ。君、ヤルマール、スバンリッジだ。何が言いたいの？何も、今はな。可能性に入るよっていう話だね。あたりを調べてみよう。話は十分だ。あたりを調べよう。分かったことを教えて。他の人たちと話してみる。
何か見た人がいるかもしれない。まあゲラルトからしたら、自分員とラルフ以外は全員犯罪者扱いやからね。死因を特定するのは難しいな。あ、とりあえずクマだね。普通のクマじゃなかったんだよね。さて、何か手がかりになりそうなものは。頭部。クマの頭だが舌は短い。人間みたいだ。口からは蜂蜜、蜂蜜種の匂いか。それと他の土のような匂いだ。クマは蜂蜜を好むが、発酵したものは好まない。妙だな。胴体を調べる。毛の下に何か入れずに。クマの手の形だ。ああ、じゃあ呪いかなんかなるのかな。死刑を調べる。古い傷だと縫合されているようだ。この場を離れ。半分人間半分クマ、狼男のようなものか。はあ。つまり他の何かが変身の原因か。おそらく食べたものか飲んだものだ。土のような匂いがする蜂蜜臭。杯やジョッキ、ワンを調べなくては。杯は全部からだ。何かが入ってたってことか。くそ。さあ、面白いぐらいに候補者がやられたよね。誰なのか特定しにくいが、シュタイングリムか。ウィッチャーに敬意を。タクごとにワンがある。これは蜂蜜酒。全部そうか。傷だらけだ。ハルベルンは出血死だろうな。クマの口から土のような匂いがする。この匂いはキノコか。ワンは殻だ。だが匂いがする。匂いの元はこの部屋のどこかだ。さあ、ちょっと匂いを追っていきますか。いや、ちょっと待って、まだ。ブルーボーイルゴス、不意をつかれたか。身を守る暇すらなかったようだ。ドロゴダル、銀融詩人の最後か。クマは特に大丈夫か。さあ、そしたら匂いはこれか。ここだ。蜂蜜酒にキノコの一種を混ぜてある。それに人の血か。セリス。守衛が見たの。あいつらはクマじゃない。あいつらはクマに姿を変えた人間だな。ええ、狂戦士ね。お、狂戦士。バサカー的なもんか。狂戦士。動物に姿を変えられる戦士、銀融詩人が名付けたの。おとぎ話や伝説の類だけど、辻褄は合いそうよね。ことが起こったのは戦場ではなく宴席だがな。変身の原因については思い当たることがある。変身の原因が分かったかもしれない。彼らが飲んでいた蜂蜜酒だ。嗅いでみろ。血を混ぜた蜂蜜酒。そしてもう一つ、キノコだと思うが、俺にも種類がわからない。ヨルトに聞いてみましょう。彼は薬草に詳しいの。当たってみるか。さあ、ヨルトのもとへ。そう
か。なかなか面倒なことになってきてるね。あ、ヨルト。フラヤ、我らが母よ。海が裏切り者を飲み込まんことを。邪魔していいか。申している。なんだ。誰かが蜂蜜師の樽に混ぜ物をした。血と何か別のもの。薬草かキノコだ。セリスによれば。杯を。この匂いは知っている。キノコ、マードローメだ。マードローメは強戦士と関係あるか。強戦士と関係があるのか。ああ、子供たちを寝かしつけるときに聞かせるおとぎ話の中ではな。戦いの劇場に駆られたとき、マードローメを食べた戦士は獣に変わるという話だ。だが言った通り、ただの言い伝え。分かっている。それでもクマがどこからともなく現れる話よりは信じられる。セリスの言った通り、植物に詳しいんだろう。セリスの言った通り、キノコに詳しいんだな。ああ、特に心に影響を及ぼし白日夢を呼ぶ類のキノコについてはな。ウダルリック様は長年苦しんだ。助けようとしたんだ。最初は祈りで、次に消しの樹液で。でももうやめたんでしょ。それほど簡単ではない。だがいずれやめさせる。さあ、マードローメ、聞いたことがない。マードローメ、聞き覚えがない。大陸では別の名前がある。しびれたけだと思うが。なるほど、庶民の痛み止めか。ウダルリック様も試した。だがすぐにやめた。大量に摂取すれば幻覚や悪夢を引き起こすからな。ええ、ウダルリックにはもう必要ない。協力に感謝するわ。血とマードローメ、人肉の味と幻覚を引き起こす物質。暴れたのはこれが原因でしょうね。変身もこれのせいかも。どうだろうな。あれだけ目撃者がいる前でこの広間の蜂蜜師に混ぜ込むとは考えにくい。確かに、私も食事の準備を手伝っていた。気づかないはずはないわ。多分上の階に持ってくる前にやったのよ。もしかして貯蔵庫。行きましょう。あそこに手がかりがあるかも。さあ、次は貯蔵庫。貯蔵庫はこっちか。早く裏切り者を見つけなきゃ。さもないと戦士たちを抑えきれない。もう城が騒がしくなってきてる。彼らがクラフを襲うと。ええ、そして内乱よ。素晴らしきスケリッチの伝統。いつだって戦争はくだらない理由から始まるの。まあね、死亡者が自分の息子のためにってい う, 俺たちの竜にいう考え方はあるかもね。何か起きると思ってた。これまでが静かすぎたのよ。面白いな。アンバルドも同じことを言っていた。宴席には蜂蜜酒と、それに血が必要だと。願いが叶ったとも言えるのかしらね。さあ、犯人は誰なのかと。アイテムをちょっとね、回収しながら行きますか。なんかここは久しぶり来た感じがするな。やってくれるといいけど、うさばらして終わらないことを祈るわ。肩の力を抜け。お前の兄弟はせっかちなだけでバカなわけじゃない。あ、お酒はやっぱたんまりあるね。もうお酒しかないね。お酒だけか。それもそれで。お酒は貯蔵庫の。すごいけど。ずっと下の方に置いてね。来て案内するわ。え、はい。おお、すごいね。マハカムの蒸留酒だ。誰かが高級酒の樽をいくつか壊したようだな。これで父の悩みの種が一つ増えたわね。ってことはそれと入れ替えたって感じか。あ、じゃあ探しますか。そうだな。キノコ、この樽がどこから来たか調べられるか。見た目が違う。なんだ。
オリウスが。この谷の裏に出口があるの。でも重すぎる。動かすのは無理よ。やばいね、呼吸が。せーの、ドン。さあ、誰か、いややっぱ途中でやったの女性やと思うんだよね。焼き殺されるところだったわ。誰かがこの調査を中止させようと躍起になっているようだな。あ、セリスルートだったら犯人を特定できそうだね。ほとんど使われてないだけ。小さい頃ヤルマールとよくここで遊んだわ。あ、力の場じゃん。昔の間違い。さあ、スキルポイントゲット。さあ、この中に入るとどこつながるんだろうね。ああ、また貯蔵庫か。火を放ったやつめ、見つけたら考えるのよ。犯人は私たちと同じ入り口を使ったはず。何か手がかりが残ってるんじゃない。確かに扉が閉まって火の手が上がった時、ボトルが割れる音を聞いたわ。私にはウィッチャーみたいな感覚はないわ。あなたは私の髪が伸びる音も聞こえるんでしょ。盗み聞きはしないようにして、いずれにせよ入り口は調べた方が良さそうだ。ああ、耳がそんだけいいんだろうっていう嫌味や。まあ確かにウィッチャーの感覚使えばそれぐらいは聞こえるだろうね。まあ大体クエストもね、盗み聞きすれば発生したりするしね。回復を発動しておいて、はい、これも取った。 OK やね、よし行こう。いや、これ取っても取っても多分余るぐらいあるな。まあ目の前にねお酒を取るっていうのはなかなかやけど、上行ってここやね。あったあったあった、痕跡。誰かが蜂蜜師の上を通ったようだ。ということは足跡が残ると。こんなに分かりやすい足跡もない。蜂蜜種でベタついている。本当だね、めっちゃ見えるね。ここで痕跡が消えている。近くに他の手がかりがないか探そう。服が破れたのに気づいたが急いでいた。これは何？布切れだ。そんな、ありえないわ。どうした？アンバルドの血肉、これを着るのは彼だけよ。それは確かが。使用人と大広間にいるのを見たわ。行きましょう。さあ、これで犯人が分かるわけだね。大陸の人と結婚してもよかったけど。あなた、ウィッチャーでしょ。アイテムをください。アイテムを。お酒は貴重やからね。まあこんなものかな。あら、男らしい。インゴット。やったたずのすべのはお家だ。さあ、犯人突き止めますかね。そしたら。馬に乗れ、追いかけるぞ。
さあ、追っかけますか。聞くとは思えん。あいつを捕まえたら。さあ、アンバルト。それはどうかな。そう。あっさりやったね。馬の方、申し訳ないけどね。なぜ同胞を裏切った。話さないなら命はないと思え。アンクライトの者がスケリッチの王座についてはならない。私はあなたを知っている。短気で無責任だ。スケリッチには安定が強い王が必要なんだ。酔っ払った族長たちが選ぶようなものではなくてな。面白いわね。あなたがそんな考えを持ってたなんて。いつもそう言ってる人を知ってるわ。ビルナ・ブランなんでしょ。あなたは昔から嘘が下手ね。ビルナの動機は何だ。ビルナの動機は明白ね。他の候補者を排除して私たちの一族の名誉を傷つけるためよ。彼女の計画が成功していれば候補者に残るのはスバンリッチだけだったはず。ほう。証拠が必要だ。証拠がいる。ビルナとの言い争いになった場合、証言だけでは不十分だ。アンバルト、力を貸して。そうすれば父に頼んで名誉ある死を迎えさせてあげる。あの女からの手紙がある。蜂蜜酒に毒を入れる方法が書いてある。だが彼女の証明や印象はついていない。それで足りるか。どうにかしないと。時間がない。族長を集めましょう。望み通り族長らを集めたぞ。セリス・アンクライト、ケイア・トロールドでの虐殺の犯人が分かったと言ったな。話すがいい。スケリッチの若き者たちの血は誰によって流されたのだ。ビルナ・ブランよ。この娘はどうかしています。信じる者がいるとでも。あなたは強戦士に毒入りの蜂蜜血を飲ませた。何ですって。ケイア・トロールドの召使いに指示を出しているのは私じゃないわ。あなたの父親が宴を開いたんじゃないの。確かにその通りだ。その話、証拠はあるのか。証拠どころか目撃者がいる。アンバルド、セリス様の言ったことは本当です。ビルナが蜂蜜酒に入れるよう命じました。お二人が貯蔵室に降りた時。裏切ったのか。お前を受け入れた一族を。彼はアンクライトの召使いよ。家と命じられたことを言うに決まってます。たとえ首を切られようとも一族のためなら嘘をつくでしょう。ビルナの言う通りだ。アンバルトはずっと昔からケイア・トロールドで仕えてきた犬みたいにな。セリスの発言を保証できる。セリスの発言は俺が保証する。彼女の話は本当だ。あなたがアンクライトの言いなりのくせに。セリスに誘惑でもされたの。それとも私の名を汚すようクラフに買収されたの。今何と言った。落ち着け。スピカローグで見たことからも俺はお前よりもウィッチャーを信じる。でも私の罪の証明にはなりませんね。もう一つ証拠がある。もう一つ証拠がある。ビルナからアンバルドへの手紙よ。蜂蜜酒への購入法を指示している。私の署名がない。印象もないわ。でも香水が羊皮紙に染み込んでる。とても強い香りよね。まだ匂ってる。それがあなたの言う証拠。私が裏切ったという。笑わせないで小娘。セリス、ビルナの言う通りだ。彼女が働いたという悪事の証拠としては不十分だ。残念だが
お前の兄弟ヤルマールも一族の汚名をすすぐような証拠は出していない。もう残された道は一つだ。オルガ、ルゴス、この不愉快な城を去るとしよう。行くぞ。アンクライト一族に対する処罰を決めなければならない。過ちを犯すことになるぞ。過ちを犯すことになるぞ。よそ者は黙っていなさい。待ってくれ母さん。僕に宴の前に広間を去るように言ったのは、あれはどうして？今はよしなさい。どうしてなんだ？どうやって分かったんだ？どうやって？何も言わないんだね。セリスの話もウィッチャーの話も無視できたかもしれない。でも自分の息子に責められては無視できないだろう。虐殺は母の仕業だ。母は自分自身や僕たち一家だけでなく一族全体の名を汚した。スバンリッチ、あなたのためだったのよ。あなたのためにやったの。お前がやったと認めるんだな。族長の最年長者としてアンクライト一族の名を清める。そしてお前ビルナ・ブランは死罪とする。お前は岩に鎖でつながれ、飢えと渇きにより死に、そして死体は海鳥によってついばまれるだろう。イルナが権力を求めているのは知っていた。だがこんな罪を犯すほどだったのか。スバンリーチは、奴はどうなる。家も名前も名誉も失い、追放か死、どちらかを選ぶことになる。だが何が起きても耐えるのみだ。ゲラルト、礼を言おう。また助けられたな。また気にするな。もはや謙遜はしない。スケリッチは英雄たちの大地だ。これでそのことを思い出してくれ。これからゲディニースへ向かう。族長たちが集まる。王を選ぶ時が来た。どう思う？誰が選ばれる？ついてこい。自分で確かめろ。真偽は誰でも聞くことができる。おお、喜んで。確かに結果は気になる。ぜひ同席させてくれ。思った通りだ。では行こう。さあ、いろいろアイテム手に入ったからね、後でちょっと見直したいね。さあ、誰が王になるのか。まあ、あっちがいいなぁと。そんな感じは思ってるけどね、どうだろうね。この選択がどう現れるか。始まってるぞ。我々はブラン王を失い喪に服していたが、それも今日までである。神々と部族の名のもとに新たな統治者が王位を受け継ぐ日が来た。新王に忠誠の誓いを。もちろん中には不満のある者もいるでしょうが、まずは私に味方してくれた者たちに感謝を。この聖なるカシナ木の下で私は民のために良き城となることを誓います。スケリッチに平和と富がもたらされんことを願って。そのためにどうか皆さんの力をこの私に貸してください。
いやー、セリスが王になったね。まあ解いたことは解いたしね。さあちょっとねアイテムを、天空の死神、あー弓か、これだね。フェイトは銀の剣、最高級すぐ越したね。まあレア度は低いけど、クリティカルダメージボーナスが入ると、あこっちの中の能力的にはいいか、攻撃力がちょっと下がるけどね。はいはいはい、装備は特に。じゃあ多分このクエストが終わったら、キーアモルヘイの方に戻るのかな。さあ体感式もクリアと。オルゴト、君ならいい女王になれるだろう。ありがとう、みんなあなたのおかげ。これからどうするんだ。女王として何をするつもりだ。そうね、よく聞き学びまた聞いて、決めるのはその後。いい考えだ。すべての部族を束ねないとは。戦争は避けたいけど、ニルフガードが攻めてくるなら迎え撃たなければ。ドラムンドの民が厄介かな。式典の時にルゴスに会ったのが怒りをむき出しにしてた。部族同士の対立はよくあること。でも彼と話をしないとね、説得できるかもしれないし。さあワイルドハントと戦う、力を貸してほしいって言いたいけど、セリス、そうか、これがヤルマールだったらまたちょっと部族闘争とかいろいろ問題出てきそうだよね。難しい問題を抱えてる。力を貸してくれ。どうしたの。クラフからシリの話を聞いてるはずだ。シリを見つけたの。あと一歩のところまで来た。だが俺がシリを見つけるとワイルドハントに察知される危険性がある。だからあの子をケイアモルヘンに連れて行き、そこで奴らと戦う。共に戦う仲間が必要だ。うん、私はスケリッチを離れられない。でも代わりに最強の戦士を生かせる。やるもあるわね。来てくれるのか。もちろん、大喜びでね。彼のことは知ってるでしょ。心配ないわ。ああそうだな、ありがとう。勇敢に戦ってくれるわよ。力になれるといいけど。勝利を祈っているわ。ああこれがヤルマールだったらセリスが来てるわけか。ああそれはそれでちょっと面白いね。大丈夫か。ああね、結局俺は女に出し抜かれちまったのさ。ただの女じゃない。ああそうだな、どの道こうなるのならセリスでよかったよ。彼女を誇りに思うだろ。実際のところは少しは彼女を誇りに思ってた。ああ少しはな。あいつは人に肉を分けた兄弟だ。だが本人に言うんじゃないぞ。あいつはすぐ調子に乗ってしまうからな。ルゴスに勝った、それが一番重要だ。奴を見たか、今にも爆発しそうだったろ。ああ、あんなに憤慨するとは思わなかった。我が一族と奴の一族はずっと戦ってきた。そういう土地なのさ。さあケイアモルヘンを守るに協力してほしい。ワイルドハントがケイアモルヘンを攻めようとしている。力を貸してくれ。勇気がウィッチャーの砦に攻めてくると。お前は部族の味方だ。頼みを断ることはできない。アンクライト一族がかつて戦ったことのない敵だしな。すぐに出発しよう。ありがとう、この恩は忘れない。さあヤルマールがこれだよね。じゃあクラフさん、これでお別れっすな。勝ち切れそうな様子だ。どうだ白狼よ、他のどの族長があんな子供たちをモテる。妻がこれを見ずに先立ったのが残念だ。セリスはいい女王になる。全部族を束ねられるかもしれない。そう願いたいな。他の部族が力を貸してくれずとも、俺とヤルマールがいる。あの子のために戦うよ。
じゃあ、霧の島にクエストをやっていきますかね、次回はね。こっちからか。お娘にはよく期待できない感謝を。神々の仲裁に感謝を捧げよう。あら、ないね、意外となかった。さてさて、ローチ待ってたね。さあ、次回は霧の島編をやっていくわけですが、場所的にはどこ飛ぶんだろうね。世界地図というわけではない。ランリーグか、こっから始まる感じか。まあ船に乗れば OK って感じなのかな。まあでもやっとね、霧の島編に入れるんで、職務によって次回はちょっとね、尻を助けに行きたいなと思います。ということで、今回はここまでとなります。ここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価などぜひよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあまただ。